た今の時刻3時45分です。カラスうるさいです。
うまく炊けたかな。オープン。あ、ちゃんと炊けてました。でこちらはわらびのいただいたね、わらびのね一本漬けにしました。ビローンと一本漬け、アク抜きしたわらびをめんつゆに漬け込んだ漬物ですね。で麻婆茄子ですね。今日はこちらでいただいてきます。麻婆茄子いただきます。この辛さ、ピリ辛とナスの食感たまりません。で今回はね、あれか、しいたけとピーマンとしいたけ、ピーマン、そしてネギも入れてます。うめい。そして本日の漬物、わらびの一本漬けですね。こちらもいただきます。このぬるっとした食感とシャキシャキした食感でわらびの味たまりません。うめい。